方針を見せる大沢監督にナインも応えて2回、頼れる両外国人の連続ヒットでノーアウト二塁三塁。早速日本ハムに先制のチャンスが訪れます。この後2人倒れて2アウトになりますが、ベテラン田村はレフトへ。ウィンター・シューが一気にホームを駆け抜け2点を先制。かすかに残された逆転優勝へ夢をつなぎます。しかし西武はその直後、エース西崎を攻め立て2アウト満塁。このチャンスにバッターは昨日大ブレーキとなった清原。かつての勝負強さはどこへやら、汚名返上ならず。ああ今日もホームが遠い西武。逆にピンチを乗り切り、ぐっと勢いづいた日本ハム。4回秋山のこの当たりをライトの中島、ジャンプ一番ナイスキャッチ。天王山最後の決戦にかける執念を象徴します。クリーンアップが打てずゼロ更新の続く西武は6回、清原がフォアボールで出塁し、秋山今度は文句なし。逆らわず打った打球は日本ハム応援団で埋まるライトスタンドへ。お返しの一振りであっさり同点。がっくり気落ちした西崎に対し、続く鈴木健がさらに追い打ち。ここぞという試合に底力を見せつけ3対2、一気に逆転。日本ハムにとってはまさに悪夢の一瞬となりました。しかしビハインドはたったの1点。このまま終わるわけにはいかないと日本ハムはその裏、ワンアウトから中島がこの当たり、そして執念のヘッドスライディング、二塁を落とし入れ一打同点のチャンスです。そしてウィンター、がっくり肩を落とす角ですが、打球はフェンスの手前。チャンスがついえ、ウィンターその悔しさを隠せません。そして土壇場9回、日本ハムの攻撃。粘ってウィンターが出塁するとライトスタンドは総立ち。この大声援をバックに田中幸雄はしぶとくライト前に落とします。ツーアウトながら一塁三塁。東京ドームのボルテージが最高潮に達し、田村のバットにナイン、そしてファンの期待が集まります。しかし万事休す。西武粘る日本ハムを振り切り、パ・リーグ天王山に決着をつけました。まずロッテが2回、西武先発石井武弘から3連続ツーベースを含む5安打集中。まさかまさかの4点を先制して、なんとあの石井を31球でノックアウト。一方イラブはというと、150キロ台のスピードボールはやや抑えめ。すぐその裏、5番秋山をフォアボールで出すと、すぐ鈴木健には147キロのストレートを右中間へ2試合連続のツーランホームラン。4対2とその差2点と詰め寄られます。しかし今日は打線がイラブを強力バックアップ。取られたらすぐに取り返す。西武2番手藤本からあっさり3点を奪い、再びイラブに5点のリードをプレゼント。この頃やっとピッチングが分かってきたと話すイラブは、清原との対決も150キロで空振りを奪うと、決め球には134キロのスプリット。今シーズン最低の出来とはいえ、毒を持ったイラブクラゲはなんと今日も勝って7連勝です。同期入団、ドラフト1位の渡辺久信とドラフト2位の辻初彦、目下球団史上初の首位打者を狙うその辻は、あと4本で1000本安打達成なんですが、このところちょっと隙がありません。さて1回の裏は無得点の西武でしたが、この時期に怖いのがよもやの連敗。2回ワンアウト満塁のチャンスに9番奈良原のこの当たりは、なんとキャッチャーのエラーを誘って西武がラッキーな先取点。そして注目の辻なんですが、この第2打席目はバットを振らずに押し出しのフォアボール。ロッテ先発層からどうせず2点目をもらいます。今日の一戦は昨日の元気がまるでないロッテナイン。アウトカウントを間違えるという内野手も飛び出すなど、全般的に緊張感がありません。そんな中、先日の日本ハムとの決戦に連日ベンチ入りした渡辺久信が、今日は先発で堂々のピッチング。2試合連続完封へあと1イニングと飛ばします。しかしロッテは最終回、ワンアウト2塁3塁と一打同点まで詰め寄ります。が、最後はベテランの香取が続く3人をいとも簡単に切って取り、見事なまでの完封リレー。王者西武がわずか2安打で大きな勝利を収めました。王者西武のパ・リーグ3連覇が決定。そして今日もその西武が2回、秋山のツーベースからチャンスを作ると、続く鈴木健のショートゴロで秋山はなんと3塁へ。暴走と紙一重の好走塁。西武ワンアウト三塁とチャンスを広げると、7番阿部のこの当たりは前進守備を余儀なくされたロッテ内野陣の頭上を嘲笑うかのようにライト前へ。秋山が三塁へ進んでいなければただのセカンドゴロだっただけに、西武にとっては大きな先取点となりました。しかし西武の先発新谷は6回、2番堀に手痛い一発を浴びるなど、ロッテが3対1とリードを広げます。
ところがロッテには魔の8回が待っていました。ここまで好投の小宮山をキャッチャー城詰がよもやのパスボールで足を引っ張ると、4番清原のこの何とも言えない内野安打、そして続く秋山のフォアボールでツーアウト満塁。ロッテは小宮山から川本へたまらずスイッチしてきますが、ここで登場代打の清水が詰まりながらもレフト前への同点タイムリー、西武3対3に追いつきます。そしてなおも続くチャンスにまたも代打の田辺がレフト線への勝ち越しタイムリー、王者西武久しぶりの終盤での逆転劇で会心の一勝をもぎ取りました。でのマジックナンバーを確実に減らしたい西武、先発はなんとリリーフ専門の36歳の香取。肩の調子が思わしくない工藤に代わっての丸1年ぶりの先発でしたが、キレのいい変化球で6連続三振を奪うなどピッチングが冴えます。最下位の大栄にあってただ一人2桁勝利を挙げている村田に対して西武は3回連続フォアボールで得たチャンスに3番石毛、詰まりながらも先制のタイムリーヒット、37歳のチームリーダーらしいしぶとい当たりでした。地元福岡ドームでの最終戦とあって大栄も奮起、4回佐々木がこの日2本目のヒットで出ます。4番ライトの当たりはセンターを襲います。目測を誤った秋山がこれをツーベースヒットとして大栄が1対1の同点とします。追いつかれた西武は5回、3つの四死球でワンアウト満塁と願ってもないチャンス、先制タイムリーを打っている石毛でしたがここはダブルプレー、続く6回にもダブルプレーで攻めきれません。嫌なムードが漂い始めた西武、7回9番奈良原がヒットエンドランを決め、ノーアウト2塁1塁とチャンスを広げます。トップに帰って辻、34歳にして初めての首位打者を目指すリーディングヒッターらしいバッティングでした。2対1と勝ち越します。さらにチーム最年長38歳の平野も続きます。西武はこの回3点を奪い、結局4対1で勝ってマジックナンバーをまた一つ減らしました。お達成しました。